怖い。どうしたの？なんもないやんな、そこ。なんもないよ。どうしたの？社長？さつきさん？落ち着いたったらどうや？落ち着いなんやおてて痛なかった？冷たい丈夫。そんなフリフリして。どうした？満足？満足した？